い、どうも、うずです。ちょっと私の姿が見えないですね。ちょっと移動しましょう。こうやって、こうやってきたら、ほら、こうやってきたら。来ました。今回ちょっと変わった形で動画のスタートやってるんですけれども、実はこれ、ジンバルに乗っけて撮影してます。撮影カメラの方は EOS R になってます。何に乗っけてるか。はい、こちらのでかい箱。ジユンの、クレーン 3S。という商品、ジンバルに乗っけて今撮影しております。まあ、すでにセッティング済みなんですけれども、はい、映像で見るとこんな感じで今セッティングしてあります。レオフォトの三脚に、ジンバルを乗っけて、撮影しているんですが、こんな感じですね、こんな感じ。ね、なかなかごっつい感じで乗っかってて、で、ズームができるアタッチメントも今回取り付けて撮影しております。はい、上から見てみるとこんな感じで、これでね、今、あちら側に私がいつも通り座って撮影をしていたんですけれども、これが、ジユンの新しいクレーン 3S となります。かなりね、モーターが強力になっているので、重めなカメラを搭載しても、全然ブレずに撮影ができるっていうポイントがあります。はい、で、こちらが今取り外した状態、三脚から取り外して、通常のアタッチメントを装着した状態なんですけれども、ちょっとね、今回もう使ってるシーンからお見せしてしまうんですが、こちら、左手グリップ、まあ、利き手によって違うと思うんですけれども、と右側のグリップがついていることによって、安定した、ちょっとね、体重が重たいジンバルなので、安定した操作を行うために、両手で操作できるっていうのはすごい魅力的なところのポイントになってます。さて、このジンバルなんですけれども、まあ、ちょっと簡単なスペック等の説明からやっちゃいましょうか。まあ、まずこちらのクレーン 3S に関してなんですけれども、シネマ用カメラまで乗っけられるパワフルなジンバルということで、そこがすごいポイントになってる商品なんですね。で、パッケージ見るとわかりやすいんですけれども、もうパッケージの段階でこのシネマカメラを乗っけてるシーンがあります。ペイロードと呼ばれる、ジンバルに乗っけられる積載重量というものがあるんですが、それが 6.5 キロまで対応可能ということで、 6.5 キロって相当重くね。 6.5 キロのカメラを乗っけたさ、レンズとセットで乗っけたジンバルをこうやって持っていくのって相当体力いるね。まあ、なんですけど、それぐらいパワフルなジンバルなんですよ。そこが一番のポイントです。で、今回の動画の後半の方に、ちょっと重たいレンズを装着しても安定できるかどうかもちょっと試してみようと思うんですが、まあ本当基本的なことですけれども、チルト軸、パン軸、ロール軸ということで、3軸タイプのジンバルになっているんですが、かなり品質はがっちりしていて、まあすごい負荷に耐えられそうだなって作りになってます、実際のところ。でですね、この下のところにスティックがついてまして、手持ちで撮影するときはこれを動かすことによって、ジンバルを自由にこう角度を調整することができます。斜めにも対応してますので、斜めフォーカスを合わせることも可能になってます。かなり自由度の高いスティックが、操作性の良さを表しています。まあ、非常にこう繊細な動きに合わせてくれるので、ゆっくりした動きから速い動きまで対応を行ってくれます。で、前面に F というトリガーがついてるんですけども、ここを2回早押しすることによって、しっかりと所定の位置に、初期位置ですね、にジンバルが戻ってくれるのも、わかりやすい作りになってます。この辺りは共通の操作が多いんですけどもね、ジンバルで。で、結構目立つ位置にダイヤルがついていて、これなんだろうって思われる方が多いかもしれないんですが、これ実は、フォーカスを動かす時に使うダイヤルになっていて、私の今のこの組み合わせではできないんですが、ですね、こちらですね。ここに今、ユニットを1個くっつけています。これが、ズーム用のアタッチメントになってるんですけども、これともう一つ、フォーカス用のアタッチメントというのを本当は付けられます。それを付けると、こちらのダイヤルを回すことによって、フォーカスの調整ができるというものになっています。はい。で、こちら背面に戻しますと、このグリップ部分ですね。これ取り外し可能なグリップなんですが、ここの部分にもコントローラーがついてまして、こちらでは今の設定モードが何なのかという確認や、バッテリー残量、あと録画ボタンや、カメラのマニュアルの、シャッタースピード絞り、ISO 感度ですね、の調節ができるようにボタンがついていて、それをダイヤルで数値を変更させるということが可能になっています。で、そのグリップ部分の上のところには、ズームレバーやダイヤルなどもついていて、ここのね、握り手の部分だけでも結構いろんな操作ができるようになってます。サイドの部分にも、ジンバルのモード変更をするボタンがついてますので、こちらなどを押して、モードを変更していくということも可能になっています。はい。で、ジンバルの中心部分ですね、このサイドの部分には、電源ボタンやモード切り替えボタン、あとカメラと録画ボタンなどがついていまして、このあたりで操作は大体行えるっていう仕様になってます。あともモードボタンもしっかりありますね。モードでいろいろ設定変えられますので。
まあでも見てもらうと分かるようにすごいかっこいいデザインですよね。かなり形私気に入ってるんですけど、なんかドラゴンっていう感じして、なんかすごいドラゴンデザイン勝手に思ってるんですけど、すごいデザインがかっこいいなって思います。この GN のクレーン 3S で、こちらのジンバルなんですが、 Bluetooth でスマホアプリと連動することもできますので、こちらでつなげたいジンバルを選択すれば、よいしょ、そのまま Bluetooth で接続してくれます。接続の方がかなり早いです。スムーズにつなげてくれます。で、これをつなげることによってジンバルの方を自由に、よいしょ、動かすことができるようになりますね。ただクレーン 3S に関しては、あの映像送信ユニットというのが別売になってるそうなので、それがないとスマホに映像を転送することができないっていうところがちょっとポイントなので、ここ結構重要ですね。まあ、ジンバルによってはもう最初からその映像伝送システムが入ってるジンバルもあるので、このクレーン 3S に関しては、それは別売オプションになってるってところは、ちょっと購入を考えてる方はね、お気をつけください。私の手元にはそれがありませんので、スマホにジンバルから撮影している映像データを送ることはできなくなってます。まあ、ただ、こちら、私の場合は、USB の Type-C ケーブルをこちら繋げて、これが今カメラと繋がってるんですね。カメラの USB-C 端子と。それなので、こちらのリモコンと連動してますから、これで録画ボタンを押せば、録画がスタートしてくれます。今録画状態です。で、シャッタースピードや絞りなども、ここのダイヤルで先ほどちょっとご説明したんですけど、簡単に設定変更できますので、この手元だけで、カメラの設定をいじることが可能になってます。はい、あとはこういったジンバルでは非常に大事なことなんですけども、ロックシステムですね。それがですね、しっかりありますので、ロックしてしまえば、よいしょ、こうかな。こうかな。カメラを完全に固定した状態で持ち運びができますので、ここにあるレバーですね、これが三軸それぞれに備わってますので、ここを使うことによって、ロックをかけるということができます。はい。収納したりどこか持ち運びするときは、この状態で、まあ、カメラがね、怖い方はカメラ外して持っていくのが一番なんですけど、このロックして固めた状態で移動することが可能になってます。ロック機構があると非常に移動は便利になります。はい。で、こちらのグリップなんですが、これ外したいときは、ここですね、下にレバーがありまして、このレバーを、よいしょ、こっちが戻す。で、ここのボタンを押しながら外せば、簡単に取り外すことができて、キャップもね、ここしっかり付属品で付いてるんですけど、それをくっつけた状態で、グリップなしのこの縦型のこの状態で使うことも可能になってます。まあ、ただ基本的にはこのグリップがあった方が、安定はしやすいですね、使いやすい。で、あとはバッテリーに関してなんですけども、バッテリーはこちら側に入っています。ここをロックを外して開けると、はい、この3つの電池が入っています。で、この3つの電池は本体充電がちょっとこのジンバルはできないので、専用のバッテリーチャージャーで行うことになってます。はい、そのバッテリーチャージャーというのはこちらで、ここに単純に、3つの電池をこう置くことによって、バッテリー充電が可能になって、で、バッテリー充電中は赤色ランプ、充電終わってるものは青色ランプという形になります。今回ちょっとフル充電してあったので、先ほど動かしている中では1個しかバッテリーが減ってないってことなんだね。なんか持ちの方もいい感じですね。ちょっとバッテリー持ちに関してはテロップの方で、下に置かさせていただきます。はい、そんなわけでかなりパワフルなジンバルですごい気に入ってるんですけども、届いてからね、外で撮影できない期間だからちょっと苦しいところがあるんですけど、ちょっと自分の家でテントの中で夜、このイオスアロを乗っけて娘が動いてるとこをちょっと撮ったりとか、まぁ、ちょっと映像を使うわけにはいかないんですが、自宅の中でこう階段上がったり駆け回ったりした映像も本当あったんですけど、ちょっとね、家の中がね、ちょっと散らかりすぎてるんで、その映像はお見せできないんですが、そういった時にも、まず一つは両手でしっかりガッチリ持てるってところも使いやすいところ。これ最初言ったね。それと、これね、このまま、はい、この状態で使えるんですよ。ぶら下げる状態、吊り下げのタイプ。なので、床がね、こう床面に沿った形で、このまま、スーって、こういった使い方もできるジンバルになってます。かなりね、この低いアングルからの撮影は、魅力的な映像が撮りやすいので、私結構好きです。下からね、ちょっと煽り撮影とかするのも好きですし。まあ、あとはこのグリップなんですが、使い方としては、こういうのも面白かったんですよ。肩というか、ここにね、乗っけて撮影する。まあ、そうすると、ここが、よいしょ。しっかりね、胸に当たってくれるので、撮影がすごいしやすい。軽く感じる。実際カメラが。なので、このグリップは、まあ、さっきも言いましたけど、できればつけといた方が使いやすい場面が多いと思います。あ、そうだ、せっかくならズーム。ズームも見たいよね。ズームちょっとしてみましょう。レバーを押すと、はい。こんな感じで、こう、ゆっくりね、ズームしてってくれるんですよ。あ、いい感じ。はい、ズーム。で、これを下げていくことももちろんできますので、ローラが回ってくれて。
これは動画の演出の条件の中で結構使えるシーンはあると思うんです。まあ、映像なんかをよくやられてる方ね、クリエイティブな映像やられてる方ってこのズームをうまく活かした撮影をやられるんですけれども、まあ、このあたりはちょっとこの後のサンプル映像でちょっとご覧いただきたいと思います。はい、いかがだったでしょうか。映像の方は、映像の方はちょっと、まあ、今あんまりこう外出っていうのが好ましくない時期で、私は栃木県の足利市市民なんですけれども、足利市市民だけ今足利フラワーパークって期間限定で入れる条件というのがある期間がありまして、そこを利用させてもらってジンバル持って娘たちと一緒に、まあ、ずっとね家の中でこもってますから、あの散歩がてら行かせてもらったんですが、その中で映像というのをちょっと加えさせてもらいました。まあ、これぐらいしかむしろサンプル映像撮れないんですよ、今の期間。全然撮りに行くことができなくてね。あの自粛規制とかね、雰囲気がちょっと緩和されて、コロナの影響がなくなったら、また色々と撮影して楽しみたいなと思ってます。まあ、自宅の中で使うだけでも結構いろんな用途で使えそうな気も、ちょっとね、色々とね、思いついたこともありますので、まあ、そういったところも含めて、ちょっと長期レビューになるとは思うんですが、映像の方楽しみにしていただければなと思います。あ、そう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 。動画の最初の方に言ってた、重たいレンズ装着した状態でどうなのかって試してみましょう。まだ実際に試してないんですよ、この段階では。ちょっと今、組んでみますね。はい、どういったね、需要があるかはちょっとわからないんですけど、とりあえず70-200の、第三元レンズ、装着した状態で使えるようになってます。クレーンの長さもちょっとね、長くしたんですけれども、まあ、確かにこれは業務用で使ってるカメラもいけちゃうんだね。すごいすごい。あの、伊達にね、ペイロード、すごい重たい対応可能って言ってないよね。だどっちかっていうと、本当に本格的な、シネマカメラとかね、レンズセットでも使えるっていうのが分かりました。ちょっとこちらのアームつけるのがね、不安だったんですけど、なんかこう、線伸ばさなきゃいけなくて。伸びた線はどういう風に戻すんだ、これ。あ、ここがですね、この内側のところパネルが、ネジをね、外すと開けられるんですね。それでここに、コードを収納すればいいという形になってました。あ、よかったよかった。なんでこの伸びた線どうするんかと思って心配だったんですけど、ちゃんと収納方法ありましたね。まあ、ちょっとあえて古い方の EF7200 レンズをくっつけたので、EOSR と合わせた重量、このカメラレンズのセットで2キロを超えております。それをつけた状態でも全然こう余裕で安定してくれるっていうのはすごいですね。でもこのレンズ持ってこれ走り撮りとかしたらさ、ちょっと目立つしさ、実際ちょっと疲れるね。なんですけども、はい。ということで、これは7200白レンズまでいけちゃうっていうのが分かったので、すげえな。はい、ちょっと感動しました。素晴らしい。ジンバル。パワフル。まあ、パワフルで、それでいて特別大きくないっていうね、ボディがね。まあ、ライバルメーカーの、パワフルなジンバルって結構ね、本体自体が大きくなってることもあるんですけども、これはその辺のサイズなんかも、非常に考えられていて軽量化されてますので、そういったところが魅力的なジンバルになるんじゃないでしょうか。まあ、でもこのレンズつけて、撮影は私はやらないですね。元に戻しましょう。はい、今回の動画は、ジユンの新しいクレーン 3S。
ジンバルの紹介をさせていただきました。まあ、今までもね、いくつかジンバル使ってたんですけど、今回のこれは本当に本格的に使えるし、利便性とか操作性が非常にいいので、はい、ちょっとうまく活用していこうと思います。皆様も興味がありましたら下の方にリンク貼っておきますので、そちらの公式のホームページ、サイトを見ていただけるとより分かりやすくなるかと思います。普段からこういったカメラ関係や、あといろんなガジェットの紹介をしている YouTube チャンネルなんですけれども、他の動画もちょっと見ていただいて気に入るところがありましたら、ぜひチャンネル登録お願いいたします。ではまた別の動画で、バイバイ。でも本日ちょっとね、まだ5月なんですけど、すごい暑い日で30度を超えるっていうね、気温がね、そういう日に撮影しているので、ちょっとね、この部屋の中でやっててもね、汗が止まらなくなるね。特にこう重たいの使ってるとね。いやでもほんとこれはすごいわ。このレンズつけてまさかジンバルが使えると思わなかった。すごい。